おいちょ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 いいい戻ってこいって。ご飯にしよう。いいからいいから。怒るなって。仲良くしいや。本当に。新入りいじめてるろ、また、どうせ。あなたは。もう、何してんの。僕優しくしてください。猫にも優しくなってください。そんなこと言われてもね、縄張りだもんな、自分の。捨てたやつが悪いよな。